ドラゴンボールでいうフュージョンだよね。で、これをするためには、やはりルネサンスみたいなね、こう、アーツとサイエンスを融合しないといけないと。で、それを目指している僕が、こう、ビューティファイ・マインド・バディということで、マインドとボディをビューティファイしなさいっていうところで、僕がここにね、タトゥーを入れたんですよ。お、こいつ努力してんだと。努力して、自分の目標に向かっていってるやつはかっけえなと。こいつと友達になりてえな。I want you to show me how to get to know someone like you. I want you to know me, cause I know then you'll see. We can be true, we can be true. I want you to see what I see in us. どうも皆さん、こんにちは。好きな俳優の一人は、ジャスティン・ティンバーリック。どうも皆さん、こんにちは。ということで、ね、今日の動画、好きな俳優のジャスティン・ティンバーリックとちょっと似ていて、かっこええと思う、こう大人モテ流儀ということでちょっとね、喋っていきたいなと思います。まあ、なんでね、ジャスティン・ティンバーリックが好きだというと、まあ、生き方がかっこいいなっていうのもあるし、まあ、ファッションとかもそうなんだけど、ジェラード・バトラーも好きなんだけどね、まあ、かっこいい人にあるオーラってあるじゃないですか。あ、この人輝いてるな、みたいな。大人モテ流儀。っていうのね、こう、どうやってね、作り出して、醸し出していきたいのかっていうね、どうやったらできるのかっていう、ちょっとね、自分なりにね、こう、いろいろやってきた部分もあるんで、それをね、シェアしていきたいなと思います。で、初めましての人いると思うんで、海外移住9年10年目で、元アメリカのマイクロソフトでエンジニアとして働いた経験があって、海外大学留学カナダでして、海外カナダ永住権取ってからのホップステップジャンプでヨーロッパに移住して、今海外でソフトエンジニアになってます。で、このね、ここまで来るにもいろんなね、こう、苦難挫折なりとか難しいチャレンジはあったんですよ。ということで、海外経験多めなね、人ということで、いろんな人とも触れ合ってきたし、かっこいい人間っていうの、日本の枠を飛び越えた、あ、こいつかっけえ人生送ってんなみたいな、そういう人いろいろ見てきたんで、僕が喋ることに対してある程度ね、学べることがあるんじゃないかということで、見る価値はあるかと思います。では、本題の大人かっこいいモテ流儀、一つ目、こいつかっけえな、こいつブレてねえな、みたいな人っていうのは、やっぱり情熱があるんですよね。一つ目は。この、なんていうか、自分が目指してるものがあるっていうのは、こう、一筋に向かってく、ね、眼差しのね、ブレなさっていう。これは、なんでもいいんですけど、例えば、ジャスティン・ティンバーの君の場合は、ミュージシャンでもあるし、アクターでもあるから、まあ、ミュージシャンってかっこいいじゃないですか、特に、シンガーとか。シンガーがかっこいいのって、やっぱりね、感情的にこう、のめり詰めてるっていうかね、やっぱね、モテるって言うじゃないですか。やっぱりあれは、感情的にこう、パッション入れてこうやっていくところはやっぱりかっこいいんですよね。で、音楽イコール結構パッション、結構関連があるんで、まあそういうのもあるだろうし、まあ、ミュージシャンだけでもなくてもいいんですけども、例えば、ね、宇宙飛行士になりたいとか、例えば、K1 でね、戦ってるファイターとかもね、かっこよく見れるだろうし、まあ人それぞれですけども、あとはね、果敢に、こう、いろんな挑戦をして、自分を高めていってる、人をかっこよく見える人もいるだろうし、まあ、いろんな点であると思うんですけど、まあ、僕の場合はね、そういう何かしらゴール、自分の中でゴールを決めて、それに向かって挑んでってる。そういう人はかっこいいなと思います。で、まあ、これが一つ目のね、大人モテ流儀なんですけども、まあ、二つ目の大人モテ流儀。これはね、知識というか、教養というか、知能ですよね。かっこいいとかモテるとかっていうのは、外見だけではなくて、内面と頭も大事になってきますよね。知性とか教養がない人っていうのは話してすぐ分かるだろうし、話してて内容が薄っぺらいなみたいなのが時間とともにボロが出てくるんですよね。で、そういう人俺はかっこいいなとは思わないです、やっぱり。外見は例えば生まれて恵まれたものがあったとしても、例えば男女ともにね、生まれながらの外見ってあると思うんですよ。で、それを、あ、いいなと思うのあるかもしれないけども、喋っていてこう知性教養を感じられない人っていうのは、あ、この人はあんまり努力とかしてこなかったのかなみたいな、あ、この人はなんかあんまりそこまでね、こう自分の人生こうハマって夢中になったことがないのかなみたいなっていう部分が感じられる場合とかっていうのは、うん、ちょっとなってなるんで、やっぱりかっこいい大人モテ流儀の二つ目っていうのは知性と教養になります。この知性教養は、例えば理系の人が理系ゴリゴリだけやってるっていうよりは、やっぱり理系と文系両方バランス持ってる人の方がやっぱりかっこいいですよね。言うと、古代ギリシャの哲学者みたいな、もう、医学と文学と哲学を全部持った、こう、僕の理想的なあれなんですけども、ルネッサンスのね、ルネッサンスマン目指してるんですけども、まあ、要はグリークゴッドですよね。ギリシャ神話の神みたいな。もう、どっちもバランスよく保ってる人が、やっぱり基本的にはね、知的に輝いてるなと。そういう意味で言うと、頭の次に関わってくるのが体なんですよね。マインドとボディ。ということで、三つ目の大人モテ流儀は、体をかっこよくすると。こ
こうかっこいい体ってあるじゃないですか。まあ、さっきの話のつながりなんですけども、ギリシャ神話のね、この銅像とか、グリークガーデンスタチューは、やっぱりバキバキじゃないですか、筋肉が。まあ、あれがね、本当の体だったかは置いといて、やっぱり、例えば男の場合はやっぱり男らしいっていうのは、強さとか筋肉とかっていうのも関連してるんで、これが逆にね、空手家の、もう超ヒョロヒョロで、おどおどしてみたいな、もう人生他人にも操られまくりみたいな人っていうのは男らしさはないんでね、外見からしたら、内面であるかもしれないけども、そういう意味で、やっぱりその相対的に自分のね、かっこよさ、大人としてのモテ流儀をね、高めようっていうのであれば、体に対するケアも大事です。で、これ体どうすればいいのかというと、ほとんどの場合、十中八九筋トレになります。筋トレしてれば間違いないです。もしね、筋トレ好きじゃないって人もいると思うんで、まあその場合ね、例えば走るなり、トライアスロンなり、まあそれはちょっと究極すぎるか。まあ卓球しててもね、こう体はあんま鍛えられないんで、まあそういう意味で、こう自分をトレーニングするっていう意味での、例えばロッククライミングでね、強さ。要は強靭な体は必要になりますよ。多少なりとも、やっぱり。ということで、重いものを運ぶとか、そういうことなんで、筋トレが一番手っ取り早くなりますよね。で、まあ、かっこいい体に関しては、おしゃべれることは腐るほどあるんですけども、まあ僕もね、筋トレ10年目で、ベンチプレス105キロ、マックス107キロなんですけど、まあまあまあ、体大事です。体ちゃんとしない人を俺が見た瞬間に、あ、この人は、文武両道できてないのかなと。なんで体に関して、アテンションを取ってないんだろうって俺はすぐに疑問に思っちゃうんですよね。なぜかというと、やっぱりアンバランスな人っていうのは、やっぱり考え方がすでにアンバランス。と見た目っていうのは、内面の表現したものなんで、ということは、外見をしっかりしないってことは、もう内面からもうアテンションを取ってない証拠なんですよ。ってところで、あ、考え方がそうなんだなって。この食事と睡眠とトレーニング全く欠如しちゃってる人なんだなって思って、あ、これはそこまでなんかね、バランスうまくないなみたいな、かっこいいかなって言ったらそこまででもないかなっていう風になります。まあこれは一般論なんでね、筋トレしない人かっこいい人は腐るほどいるんで、まあかっこよくできるだけなりたいっていう人のためには、やはり運動とかね、筋トレをした方が損はないですよっていう話です。で、まあ4つ目、大人モテ流儀の4つ目なんですけども、旅行をしましょうと。で、これ人によるじゃんって思うかもしれませんけども、やはり旅行をする、知らない世界に行ってみる、知らない文化言語人に会ってみるっていうのは、やはり価値観を広げますよね。で、それだけその違う経験をしたことがあることで、自分のね、人間の幅というのも広がるし、違う人と接せれるこう経験値というか、そういうのもアップするし、人としてより豊かになるんですよね。そういう意味で僕は多言語を学んだことがない人とは友達になれません。っていうのは、まあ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 嘘のようでちょっと本当なんですけど、異文化と接した人がない人っていうのは、やはり考え方がこうなってしまうのと一緒でね。そういうことで、自分のね、人間の幅っていうのを広げるっていうのは、やっぱりかっこいい大人になる一つなんで、旅行はするべきだと思います。知らない世界に行ってみる、で、冒険をするということは、やっぱりかっこいい大人になるためにはね、必要なことだと思うんですよね。まあ僕自身、世界何十カ国って、今日だけで15カ国以上旅行してきたんで、まあ、バリバリの、冒険者です。で、まあそういうことで今日はね、ちょっと、かっこいいモテ大人流儀について4つ話をしてみたんですけども、もし、今ね、今言った4つ、どれか当てはまってる人もいるだろうし、全部当てはまってる人かなりレアだと思うんですけど、まあ、もし当てはまってない人がいると思うんですけども、その場合に大丈夫ですと。あなた明日から変われますよと。っていうのが、この次の動画になります。どうやって明日から変われるか、変わろうとするのか。それについて話していきたいと思います。なぜなら、こう言われたはいいけど、どうやって変わるんだっていうところが、ほとんどの人の疑問というか、難しいところだと思うんで、それをね、話していきたいなと。で、行動につなげれればなと思うんで、期待しておいてください。なので、この動画が良かったりしたら、Like、Subscribe、コメント、よろしくお願いします。ということで、冒頭にも言ったように、僕が好きな俳優の一人は、ジャスティン・ティンバーレクでしたということで、ざっす。まあ、これはおっしゃったんですけど、まあ、大人モテ流儀、やっぱみんなかっこいい大人になりたくないって人はゼロだと思うんだね。もうそういう人はもう死んじゃっていいんですよ。っていうのもそうだけど、死ななくていいけど、こう、向上心がある人はいると思うんですよ。まあ、諦めちゃってる人の方が多いけどもね。やっぱりかっこいいなってものは、外見もそうだし、内面もそうなんですよ。要は、頭と心、融合なんですよね。ここ一緒にして融合。
ドラゴンボールでいうフュージョンだよね。でこれをするためにはやはりルネサンスみたいなね、こうアーツとサイエンスを融合しないといけないと。でそれを目指している僕がこうビューティファイマインドのバディということで、マインドとボディをビューティファイしなさいっていうところで僕がここにねタトゥーを入れたんですよ。まあ文武両道は本当に大事で、できてない人がこの世の 90% ぐらいかなって僕は思います。ということはこれを達成するだけで、ぐんとね、あなたの大人、かっこええ、モテ力っていうのが上がります。文武両道できたら、すぐわかります。こう喋って、お、こいつかっけえこと知ってんの、考え方かっけえな。で、こう筋トレとかしててね、ファッションとかね、こう身だしなみとかね、キリッとしてたら、お、こいつ努力してんだと。努力して、自分の目標に向かっていってるやつやっぱかっけえなと。こいつと友達になりてえなと。っていう風にして、友達を作っていくんですね。まあ、それは置いといて。まあ、僕の人生、そんなもんです。文武両道を体現する人生。ということでね、もう少ししたらね、こう、僕のね、モットーが入った T シャツとかっていうのをね、マーチャンダイスで作ろうかなと思ってるんですよ。T シャツで、こう、キーワードで。例えば、Beautify Mind and Body とかね、英語で例えば、Courage とか勇気とかね、ちょっといろいろ考えたいなと思うんですけど、もしそのね、グッズというか T シャツなりとか、興味がある人がいたら、ちょっとね、コメント欲しいんですよ。どのくらい興味があるのか知りたいね。まあ、いずれね、興味なくても自分で出す予定なんで、やっぱり人生ね、生き方、考え方、かっこよく生きていきたいよね。は人生。ということで、まあ、オフショットにしたいなと思うんで、ぜひ忘れずに、LIKE とコメントよろしくお願いします。I'll see you guys next time. Bye. 一つお願いなんですけども、サブスクライブと LIKE、LIKE とコメント、できればよろしくお願いします。まあ、時間かけて作ってるんでね、コメントとか LIKE してくれることで YouTube のアルゴリズムにいいように言って、よりね他の人に見てもらえて、そうするとね、より広告収入とかも入ってきて、それがね自分の時間の報酬にもなるんで、そういう意味でちょっとお願いできたらなと思います。ということで I will see you guys next time. Bye bye.